待てば過激のつかびより。皆さんこんにちは、めぐまりです。今回のつかびよりはこういったトークカードを作ってそれぞれお話ししたわけなんですけれども、今回は最後の1枚対談公演、これが最後のテーマとなりました。今回はこの対談公演についてお話しいたします、ね、テーマにもありますように対談公演、轟優さんのご卒業される舞台ということなんですけれども、ね、宝塚歌劇団の特別顧問をされていらっしゃる石さんですけれど も、 もう個人的にはもうこのままご卒業されずにずっといてくださるんだろうなって勝手に思ってたんですよね。ですので卒業の一報があった、今年の春先ですかね、その時はすごく驚きました。30年以上ずっと現役で男役を突き詰めてこられた方ですので、もう、ね、30年以上って言っても本当職人ベテランの域ですし、もう私なんかが轟、ね、さんに対してお話しするなんてもう恐れ多くて、もう私なんかよりももともとこうずっと長年応援してこられた方もきっとたくさんいらっしゃるので、詳しくは全然もう魅力なんか話さずとも、もうね、皆さんご存知のことだと思って、はい、おります。ただまあその、ね、今回のご卒業公演が大劇場じゃないということで、大劇場ですと卒業される方は、一定の学年を超えると大階段を降りてきて袴姿で皆様の前でご挨拶してっていうのが、通例といいますかオーソドックスな流れなんですけれども、今回は轟さんはその選択をされずに大劇場ではない劇場で公演をされるということで、大階段を降りて来ることがないということで、少し寂しい気もするんですけれども、でもより近くで石さんのその男役っていうのを目に焼き付けられることができるんだなって思って、むしろこうね近くで見られるからってこう自分にこうね言い聞かせてと言いますか、はい、思っておりました。客席見てもきっとねずっと石さんをこう推したいし応援し続けてこられた方々なんだろうなっていう方もすごく多くて、だからねその姿を見ただけでなんだかこうね心中をお察しいたしますじゃないですけど、はい、なんだかこう気持ちを分かり合えると言いますか、その空間をね共有できるこの幸せと言いますか、はい、塚を立って尊いなと思った次第でございます。今回の舞台の内容っていうのが上田先生が書き下ろされた舞台でして、内容としては上田先生から轟さんへ、また轟さんから下級生へ、で轟さんから私たちへ、で轟さん自身の気持ちもっていうような、その随所にメッセージとも取れるようなセリフですとか演出がすごくたくさんあって、粋だな、粋ってこういうことかっていうのを舞台を見ながら感じたんですね。昔って好きですってダイレクトに言わないかったって言うじゃないですか。例えば月が綺麗ですねって言ったりだとか、そういったそのダイレクトではないんですけれども、こう暗に示すじゃないですけど、
そういったような表現ですとかセリフがあって、うわー粋だなー、日本だなーみたいなっていう風に、はい、感じましたね。なんだかこうセリフにより一層、うん、気持ちが乗っていたのではないかしらと、はい、思いますね。最後、まあ、ラストのシーンにかけて、まあ、ニュアンスでは、ね、結構ニュアンスなんですけど、知らない世界へ行くのはちょっと不安だみたいなのを話されるシーンがあったんですね。まあ、もちろんそれは舞台上の、まあ、舞台のそのストーリーの流れとしてお話ししたことなんですけど、なんかこうね、実世界でも宝塚という世界から卒業してまた新たな世界へ飛び立つ、まあ、もちろん知らない世界だからきっとそうですよね、轟さんもきっと不安なのかしらって思うと、あーなんだかこう胸の奥がキュッと締め付けられるような感じがしました。はい、轟さんから下級生に対してもきっと、ね、これまで培ってきたものを託して次の、ね、宝塚を作っていってねみたいな形の思いだとかを乗せて、まあ、そういった演出も込めていらっしゃるんだろうなって思うと、結構ね涙が止まらなかったんですよね。はい、なんかこうね、30年以上第一線で活躍されてきた方のおそばでお仕事できる、まあ、舞台に立てるっていうことってまあないことじゃないですか。アナウンス業界でもなかなかないですよね、まあ、そういった技術、気持ち、向き合い方、取り組み方、そういったそういったものをこう間近で見られる、まあ、最後のチャンスだったのかって思うと、もうなんかあーってもう言葉にしがたい、し尽くせない思いがありましたね。見てる私でも思うんだから、きっとね舞台に立ってる皆さんはもっとそう思ってらっしゃるんだろうなって思うんですけれども、でさらにはそれをねずっとずっとずっと応援してこられたファンの皆さんもきっと私なんかよりも思っていると思うんですけど、うん、きっとね、轟さんなりのお別れの仕方といいますか、うん、最後のその日まで、そうね、最後のその日までなんかちょっと言うのもあれなんですけど、そしてそれからもね、その先もね、はい、輝いていってほしいなと感じました。とてもとても素晴らしい対談公演でした。もうあんなに近くで目に焼き付けられたことは本当に幸せで、きっと一生忘れないんだろうなと、はい、思います。ということでこの対談公演については以上です。また次回もご覧いただけたらなと思います。それでは